前回のね、授業で、豆電球回路の手順編というのはお話したと思うんですけど、今日は直列編についてお話ししていきたいと思います。簡単な例を書いてみました。直列回路ですね、乾電池が3つ直列、豆電球が2つ直列でつながっている回路です。ここには載せていませんが、乾電池1個、豆電球1個の回路の時に豆電球に流れる電流を1とした時、ここを流れる電流はいくつですか、一番最初になくなる乾電池はどれですかってね、あると思うんですけれども、そういった問題の対策をしていきたいと思います。手順編でお話しした通り、1、2、3、4、この流れに乗ることは直列編も並列編も変わりません。まずは一般的に簡単と言われる直列編からやっていきたいと思います。まず1ですね、乾電池の合成電圧を出す。乾電池ここに3つあります。この乾電池の合成電圧ってどうやって出すんだっていうとですね、直列ではただ足すだけです。ここに乾電池が3つありますよね、そのまま足してあげてください。3です。1の手順でやったこと、乾電池の合成電圧3ね。次です、2、豆電球の合成抵抗を出す。豆電球ここに2個直列でありますよね、直列ではただ足すだけです。この豆電球2個あるんで、豆電球が2、手順2で求めた豆電球の合成抵抗は2ってわかりました。次、手順3です。1割る2をして乾電池を通る電流を出す。1の答えが3、2の答えが2なので、3割る2をしてあげましょう。分数ですね、2/3ってなります。これが乾電池を通る電流です。手順編ではここに点点点って書いて、乾電池を通る電流って書いたんですけど、ここでは省略しますね。この2/3が乾電池を通る電流なので、色を変えてこの乾電池のところに2/3っていうふうに書いてあります。これが手順の3ですね。そして最後です、4、3で求めたこの青い2/3ね、これを利用して豆電球を通る電流を出す。この電流そのままぐーっと流れていくので、結局この豆電球を通る電流も2/3ですね。ここが手順の4、流れる電流は2/3っていうことが分かりました。直列編やることすごいシンプルですよね。合成電圧とか合成抵抗を出すとただ足すだけです。それでさっきと同じように手順を4つ、乾豆、これをやってあげるだけで豆電球を流れる電流まで求めることができました。次は並列編。 Today I wanna be the light to reach where you're gonna be Whatever you say You may feel like being alone But I can be the one you really know now The world is yours